皆さんこんばんは、ペルシアンです。今回は新潟からね、梨が届きました。こちらございますね。こちらのですね、完成期って読むんでしょうかね。こちらのね、梨が届きました、ね、本当はね、18個ぐらいあるのですが、今日はね、この2つをね、食べていきたいと思います。はい、剥き終わりました。本来ならね、私はね、梨はね、皮付きのままガブリっていきたいところなんですけどね、ちょっとね、あまり行儀が良くないということでね、今日皮剥いてね、4つに切ってて食べることにしました。で、早速食べてみたいと思います、ね、結構大胆にね、並べました。いきます。あ、甘い。このね、汁がポタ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 落ちてくるんですよ、これ。ちょっとね、このね、音わかりますでしょうか。もうシャクシャクというね、音がね、聞いてね、結構ね、甘くてね、うまかったです。ね、今回はね、新潟のね、送られた梨をね、ご紹介しました。でね、皆様もお心配おかけしました。ね、明日のね、9月30日からね、またね、プロ野球カードを、また復活いたします。プロ野球カードになるか、プロ野球チップカードになるかは、今段階では私でもわかりません。ね。ですがね、必ずどちらかをね、あげたいと思います。のでね、こちらの動画もぜひね、よろしければご覧になってください。よろしくお願いします。以上でございます。ね。あとはね、収益化を考えずにね、今後はね、気長にね、動画を流していきたいなと思っています。よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは失礼いたします。ペルシアンでした。